大変長らくお待たせいたしました。本日もファイプロ実況の時間がやってまいりました。さあ、外国人最強レスラー決定戦 G シリーズ、本日もやってまいりましょう。76回目ですね。現在見ていただいているのはいつもの通りお手製の星取り表ですが、まず A ブロックの方からいきましょう。 A ブロックの方、今日はロブ・バンダム対ミル・マスカラスの試合。ミル・マスカラスが勝てば3番手の40点に追いつくかなということで、ちょっと注目ですね。で、 B ブロックの方も1試合、タイガー・ジェット・シン対ジョニー・スミスの試合で、 C ブロックが2試合で、まずジム・スティール対スコット・ノートン、もう1試合がラーメンマン対、ザ・ロックということで、ジム・スティールが現在40点んですね、なのでこれ勝てば、単独で3番手に入るということですね。他は40点なんでね、まあラーメンマンが勝って40点に上がっても、ジムスティールが勝てば、引き離される、この合計のところのマークが外れるということになる。ちょっとここは注目ですね。で、最後 D ブロックも2試合で、テリー・ゴディ対グラジエーター、もう1試合がハルコ・ホーガン対ジョニー・エースということで、ここはテリー・ゴディが今日勝てば42点になって、で、単独の3番手45点2人いる中の次になると。だから2コールドスコーピオが、マーク外れるというようなことになりますね。さあ、今日もどういうドラマが生まれるでしょうか。やっていきましょう。はい、というわけで本日の第1試合の方、早速やってまいりましょう。 C ブロックの方からジム・スティール対スコット・ノートンですね。ジム・スティールが現在40点、スコット・ノートンが35点ということで、やっていきましょう。試合開始です。ファイト。初めてご視聴いただく方ありがとうございます。この動画はファイヤープロレスリングワールドのスティーム版、PC 版のコンピューター同士の対戦、いわゆるロジック対戦にあーだこーだと実況をつけて遊んでいる動画です。架空ファイプロ団体、ワールドマニアックレスラーズ、通称 WMW のオーナーである私、マスクド西岡が実況を務めさせていただきます。ということで、今回は72名の外国人レスラーにをエントリー、視聴者の方にエントリーしていただき、それを4つのブロックに割り、各ブロックで総当たり戦を行い、決勝トーナメントに、上位3名が決勝トーナメントに進出、決勝トーナメント優勝したレスラーが最強外国人レスラーの名を手にするという企画でございますね。全105回ぐらいでやるうちの今回が76回目ということになります。試合ルールについては、基本ノーマルルールの30分1本勝負、クリティカルの発生率が高く、砂漠レフェリーであるレッドシューズドゥーガンの3カウントを叩くスピードがやや速く、あとは5点方式で、勝てば5点、負ければ0点、引き分けは引き分けは2点ずつを分けて、リングアウト勝ちの場合だけが4点というふうになっております。さあ、というわけで、今日もねやっていくんですけども、いや、あのね、ちょっとね、前回の収録をして、その一応日をまたいで今日なんですけども、これね、面白いもんで、あのタイミングと言いましょうかね、あの前回のその収録を終えて、で、まあその後動画の編集やらなんやかんや、まあずっとやってるわけなんですけども、そこにちょうどタイミングよくコメントをねいただきました。で、まあ前回のその最後の方の収録で、収録の最後か、の方で言ってたんが、あの10代が誰が見てるんでしょうねみたいな感じの、10代の人が見てて楽しいんですかみたいな感じの、なんか上から目線で偉そうに言ってしまったなというようなとこも含めてちょっと話をしてたんですよね。で、その収録終わった後に、あれはね、まあ、あの動画のコメントがつきましてね、で、それがまあ、あのこっちに連絡というか、あのメッセージが届いて、あのコメント届きましたよっていうのが届いて、で、なんじゃらほいと思って見たら、まあ、これお名前出していいんですかね、あの佐伯龍也さんって名前多分合ってたと思うんですけどね、以前何度かコメントいただいてて、まあ、若い方で、私は僕はちゃんと見てますよっていう風なコメントいただいて、まあ、こういう方がいてありがたいですねみたいなことを多分以前そんなやり取りをしていて、で、多分今
最新のやつを見てない、シャープ66ぐらいを今見てる。これがやってるのが76ですかね。10回前ぐらいのやつをやっと見ましたと。なかなか、続けて見れないので、やっと追いつきかけてますのでっていうようなコメントいただいて、でまた私の話題を出していただいてっていう。で、あの以前もね、これ私ももう本当もう申し訳ないとしか言いようがないんですけども、自分で喋ったこと、過去に喋った動画の中で喋ったことをもうあんまり覚えてないというか、さすがにまあ毎日やってるんで同じことばっかり言ってるような気もするし、またコロコロ変わってるような気もするし、まあとにかく言ったことをあんまり覚えてない部分があったので、あ、確かそんな話したなと思いつつ、その前回10代誰だみたいな感じで調子に乗って言ってたんですけども、その時にその佐伯さんのことを思い出せなくて、コメントいただいた時にああしまったなと思ったんですけど、まあ後の祭りだったと。うわっていうことでまたこうやって終わってしまった。試合の実況ができず、そしてスコットノートが勝ってジム・スティールが落ちる。ああ、こんなドラマが生まれたのに試合の実況をしていない、すいませんとしか言いようがないですね。まあ、あのとにかく佐伯龍也さん、コメントをいただきましてありがとうございます。そして10代、あなたが10代、じゃない、や若手代表です。確か佐伯さん10代だったような気がするんですけどね、あなたがその10代唯一このパーセンテージを伸ばしていただいているということで、もうちゃんとメモしましたからね、忘れませんので、今後もよろしくお願いします。そして試合の方がスコット・ノートンがやってくれました。試合時間7分50秒スコット・ノートンの潮流ボムですね、担ぎ上げてドカンと落とす、で KO。 ジム・スティールこれ勝てばっていうところでしたが、スコット・ノートンが逆に勝って、40点でじわりと上に浮上。さあこれがどうなっていくのかは、後ほどまた星取り表の方を見ましょうということで、終わりましたっけね、7分50秒言いましたね。はい、では次の試合に行きましょう。試合評価 60% ですね、これですね。まあいっか。はい、では次の試合に行きましょう。はい、というわけで本日の2試合目やっていきましょう。デイブロックの方からテリーゴディ対ザ・グラジエーターですね。テリーゴディ現在37点、ザ・グラジエーターが35点ということなんで、2点差があるんですけども、どちらも勝てば、このブロック、デイブロックの3番手に行けるというようなところになりますね。はい、じゃあとりあえず行きましょう。試合開始です。ファイト。さあというわけで、他にもいろいろコメントをいただいたりしておりまして、ありがとうございます。で、ちょっとまあ気になったというか、これはね、いつも毎回、こう悩みながらやってるというか、答えが出ないんやろなっていうのが、コメントをいただいた方がね、名前言わない方がいいような気もするんですけど、おられて、その方は、余談、収益のこととか話すよりも実況の方がありがたいですというような、ご意見をいただきましてね。で、そういう話、その言い方はあれですけど、あれ言ったらダメですね。そんなこう意味じゃないのかもしれないですけども、ミュートにして楽しんでますというような、ちょっと言い方はまた別かな、みたいなことを書かれてて、で、それもね、なんとも言えないですよね。100人いて100人ともが同じような楽しみ方してるわけではないでしょうし、その方にもコメントでちょっとお話というか、こちらの意見をちょっと出してみたんですけども、実際、ラジオ感覚でこれを楽しんでいる人もいると、だから変な話、今その試合がどうなってるかっていうよりも、私が言ってる余談を楽しんでるのかなっていう方もいると。だからこの喋ってるのがどうなのかなって思って、ちょっとね、そのコメントをいただいて、一応私としては楽しんでいただけてるんでしょうかねみたいなことをちょっと書かせていただいたんですよね。そもそも、ちょっとへこむまではいかないですけどね、難しいなみたいなことをちょっと思って、たときに、こういう時ってこう初心に変えるべきかなみたいなことをちょっと思って、その初心に変えるっていうのは、別にその実況にこだわる、実況をするっていうことが、やらなあかんことっていう意味ではなくて、そもそもこの
実況でやったらどうだろうと思ったのは、このファイプロというゲームが発売されたのが2017年の7月ぐらいだったと思うんですね。あのスパイクチューンソフトが、PC 版で Steam で、アーリーアクセス版というのを出して、でその後に僕はもう飛びついて、発売日すぐに買って、ほどなくしてこうやって YouTube に動画を上げるということを見よう見まねで始めたんですけど、まあ、その時にその当時は、まあ、今もやってる人多いんですけども、その当時はもっと多かったんですよね。でもっとなんかもっと大手の大手言うたかしな、そもそも YouTube でゲーム実況されてる方がそれを取り上げて、で最近の新日のとか、こんなレスラー作りましたとか、あの夢の対決をやっぱりファイプロで見ましょうみたいなのがあって、うわーって伸びたんですね。でそういうのを僕がそれをやっても多分勝てないと、 YouTube のチャンネルも立ち上げたばっかりでチャンネル登録者数なんて全然いなかった時ですからね。だからそういうので、それでもやっていこうというふうに決めた時に、実況をつけてるところが少なかった、ゼロではないですけどね、その実況をしてる人がいなかったので、その差別化を図るというか、他の人はやってないことをやれば、ちょっとでも目立つんじゃないかと思って始めたんですけど、まあ甘かったですよね。それがなかなかすぐにこう火がつくこともなく、まあ、今も火がついてるのかどうかようわからないですけども、そのまあまあ2年ほどずっと地道にやって、じわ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 、こうやって多くの人が言えるかどうかなんですけど、まあ、チャンネル登録者数が1000名まで来るということになりましたからね。ただまあだからその間にいろいろこう、こうすればいいんかな、ああすればいいんかなみたいなことをまあ思って、この実況は続けてるんですけども、最初の頃は本当にあのボソボソっと、まあ、これお話をたまにしますけどね、昔の動画を見ればボソボソっと喋って、変なプロレスの話題、余談はほとんど挟まなかったですもんね。だからそう考えたら、その頃からまた全然変わってきたんやなとかと思うのと、でだからそれがいいのか悪いかわからないですけども、そうやってやってるっていうことは、僕がそういう風にしたいと思ってるんだろうなと。だからそれでもしかしたら嫌がられる、やっぱりプロレスの実況を普通にしてほしいという声もあって当然でしょうしね。ただまあその方は幸いにもあのミュートするっていう方法はその方がおっしゃられるようにね、あるので、実際そうやってやってる方も多いでしょうしね。普通にこうやってあの何ですか、プロレスの試合だけを見てる方の方が集中できますしね、そういう意味ではそっちの方がいいのかなと。まあ その方はだからそうやって楽しんでるから、それでいい、それで楽しめるって、だから僕はなんかすごいなと逆に思った。おお、こうやってこういうのをだからちゃんと実況した方がいいっていうことなんでしょうね多分。ああ返された。いやー、グラジこれを返されるとは痛い。どうなんでしょうね。なんかね、まあまあまあこれも結局答えがね分からないところなんで、ただまあちょっとそのなんでしょうね、いらん話が多いんかなと思ったりもするのもあるんですよ、僕の中でね。なんかあのだからどうだっていう、うまく伝わってないというか、答えが出ていないような気もしますけども、まあ、その辺はまたいろいろ考えながらやりたいと思います。一つだけ言えるのは、あのコメントをいただく、コメントを書くって、僕の中では結構すごいことなんですよ。すごいことなんですよ。だってチャンネル登録者数がまあ1000人いて、まあ、その方たちが毎回見てるわけじゃないですけども、まあ、大体1回の動画300から500ぐらい見てもらってて、でコメントいただくのはそのうちのもっと少ない数ですからね。だからそのコメントってすごいなんか威力があるというか、なんかそんな気がするので、そのコメント1をこうなんかたった1やからとかっていうのも多分違うんやろうなと思ったり、多分他に同じようなことを思ってる方もおられるんだろうなと思いながら参考にさせていただいて、まあ、ちょっと手探り状態が続きますけども、やっていこうと思いますので、さあ試合の方に集中していきましょう。さあ14分、今日は余談あんまり話さんとやってみようか。それでいいのかどうかですね。
はい、じゃあ試合の方に集中しましょう。さあグラジエーターが大技を決めたんですけども、テリーゴディも全く引かない、元祖パワーボムで追い込んでおりますが、グラジエーターも今度逆に返していく、ポップアップじゃないですね、そのまま落としましたね。さあそこからグラジエーターがテリーゴディにはないボディープレスを決めますが、リングの下の方でどうだ、あーカウントに転球。さあ試合時間15分超えて、そろそろお互い体力は切れてきててもおかしくない。さあロープに投げて、さらに走って、マンハッタンドロップ B ですね今のはね。スタナじゃないや、スピアを決めましたが、その後が続かない、打撃合戦で、この2人がやってたらやっぱりド迫力でしょうね。いやー夢の対決として、あーロープに振ってグラジが、うわー今度グラジ返された。さあテリーゴディが今度はペースを掴んでバックを取る、いやーバックドロップに行こうとしたんでしょうね今のはね。さあグラジも返していく、お互いスタミナも多分消耗してきた。さあツームストーンパイルドライバー、ジャンピングじゃない方、ダメージは多少軽いですけども、ここからのバックを取ったりする動き起点になるかと思いましたが、ここテリーゴディがこれも返していく。お互い技を受けないというわけじゃないですよね、ここで一発食らったら終わりというところなのか。さあ試合時間が17分、間もなく18分というところ。さあこのコーブな、人間魚雷ラリアットが見れるかと思いましたが、グラジそれを察知したのか。さあジャンピング DDT でカバーに行く、どうだ、うわーカウント2点球、さすがグラジ一発では決めさせてくれない。グラジが前に落としていく、このまま、いやいやバック取らせてくれない、ロープに振って、うわーラリアット、お互いずっとかわしまくり、あーラレット今度は決まる、しかしこれはニアロープか、いやカウントが入る、どうだカウント2、なかなか技が決まらないということは、お互いかわされてるということなので、おー気力が、これ空振りすると気力が減るはずなので、その分スリーカウントを奪われる可能性があるはず。おこれはまだ大丈夫でしょうね。さあこれはちょっと時間だけが過ぎていく展開になってきたが、あーこれはでも大技そのまま落としていく、しかしリング下の方場所が悪い、カウント2です。いやーカウント2ということは気力にはまだ余裕、あそしてすぐ起き上がるテリーゴディが余裕なのか。さあ残り試合時間10分を切りました。こうなるとテリーゴディの STF が怖いんですよね。おこれはクロスボディ狙いか、しかし走ったらスタミナが減るぞ。さあこれはあラリアットが当たるからのカバーで、いやまだ決まらない、まだ決まらない、まだ決まらない。さあそのまま頭つかみ、今度はグラジの番、グラジも狙いすましてフラフラのテリーゴディにラリアット、しかしテリーゴディも起き上がってパンチ一発で倒れる、今の STF これが怖い。さあグラジにはギブアップを奪う技がなんかあったっけな、なんかあったような気もします。ああこれは元祖パワーボムが決まる、そこからの STF 逃げ場がない、これは決まったでしょう、ズバリ。はい、これまた余談になりますけども、先ほどの曲は YouTube の方の著作権に多分引っかかると思いますので、先ほどの場所箇所、無音になってたら、そういうことだと、ミュートされたと消音された、ということでご理解いただけたらと思います。というわけで、かなりの熱戦となりましたが、試合時間21分53秒、テリーゴディが STF でザ・グラジエーターをなんとか断ち切ったというところですね。さあこれでテリーゴディが42点で、D ブロックの3番目までに入ったということで、これをまた後で見ましょう。ということで次の試合に行きまーす。はい、というわけで本日の3試合目となりますね。 A ブロックの方からロブ・バンダム対ミル・マスカラスの試合、ロブ・バンダムが現在30点、ミル・マスカラスが35点ということで、さあどうなりますか、行きましょう、試合開始です。
Fight. 2人がいる A ブロック、現在トップはスタン・ハンセンの50点、それを追うのがヘイスタック・カルホーンの45点、ローランド・ボックが40点で続くということですね。最初に申し上げてましたね、ミルマス・カラスが勝てば、ローランド・ボックに追いつくということになるわけですね。というわけでミルマス・カラスとしては勝って、追いつきたいところ。しかしロブ・バンダムも30点ですから、これ勝てばミルマスカラスと並んで可能性が出てくると、決勝トーナメント進出のね、ということになってくるということですね。ロブバンダムがね、勝ったり負けたりがなんか激しいんですよね。これはロブバンダム以外もそうですけども、ハイフライヤーはどうしてもコーナーポスト付近で戦って連続でダイビング技が決まると、勝てるけども、それがパターンに入らないと勝てない、この安定しなさぶりが魅力というかね、一か八か感というかが魅力といえば魅力なんですけどね。試合の、それよりもあれですね、黙ってみようかな一回と思ったりするけど、いやでもね、なんかこれはもうあちらを立てればこちらが立たずで、無音実況じゃない、実況なしにしようかなっていう話をしてたら、それもどうかなっていう人が多かったですかね。普通に試合の実況をしてたらいいんでしょうけど、やっぱりね、普通になんかなんていうんですか、こうプロレスに、せめてプロレスにまつわる話題をちょっとこう掘り込みたいじゃないですか、だから思うようにやればいいんでしょうね。マイウェイっていうことで、嫌ならもうごめんなさいしかないですね。Give up. これはもうしょうがない。今日ねたまたま Give up. たまたまね、なんかブログの記事を書くためかなんかのために、普段あんまり見てないんですけども、チャンネル登録者数が多いって言ったら誰っていう話になったら、やっぱりヒカキンさんっていうのがあるかなみたいな、 YouTube ではっていうことで、今何ぼか知らなかったんですけど、この調べてみたら、ちゃんと調べますね。こんな話をしてるから怒られるんですかね。何百万ですよね、確か800万ぐらいだった気がするんですけど、違ったら嫌やな、何百万ぐらいなんですよね。で、それはすごいんだって。で、そのたまたま今どんなことやってんのやろうと見たら、ヒカキンがツイッターで、自分の悪口を書かれてないか、エゴサーチっていうんですかね、ああいうのね、をやってたんですよね。そらもう800万も言ってるのに、そんなこと言ったらあかんのか、言ってるからするのかと、言ってるから多いからそんなこと言う人がおるからっていうふうにするのか、800万言ってたらもう別に多くても少なくても、それはどっちもおるからもう気にせんでいいんちゃうとかって思うけど、やっぱり気にするんやろなみたいな、なんかそんなの思ってね。ちなみに昔調子に乗ってマスクドにしようかでエゴサーチしたらどうなるんやろってやってみたら、ほとんど検索されなかった、検索してなかったという、のが出たことがありますけども、エゴサーチするまでもなかったっていうような、そんなことがあって、で、喋らなかったらいいかっていうのはね、これは人数が多くなってきたら、1000名ぐらいで何よというのもあるでしょうけど、そら意見も聞かれてくるんやろなみたいなのがちょっとあるかなと。で、それとはまたちょっと別でね、これね、ツイッターでね、この方名前出していいのかな、いいか、別にバレないでしょう。バレるか、死者猫さんっていう方で合ってると思うんですよね。東京死者とかっていう書くじゃないですか、死者に猫って漢字で3文字なんですかね、死者猫さん、これも読み方が合ってる動画なんですかね。で、つぶやきをさ、ハイプロのことについて、つぶやいておられた。で、俺のハイプロ論っていうような形でね、俺のって言ってた、自分はこういう風に考えてるんですけどね。おおこれはあかんな、
ちゃんと試合をやっぱり実況した方が良くなるような気がしてきた。死者猫さんにも悪い気がしてきた。途切れるのと。そしてビルマスカラス、ここで負けるか。いやまあそのオーナーとしては面白いけどさ、いやロブ・ワンダムがコーナーへの駆け上がりのあの、技をね2回ぐらい連続させて成功させてたんで、あらと思ってたんですけども、こんなあっさりいく、しかも回転エビ固めって、あらまあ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 、はい、試合時間9分38秒、ロブ・ワンダムが回転エビ固めでミル・マスカラスから3カウントを奪った試合でした。今日はもうあっさりめ、早い展開が、はい、では行きましょう、今日はコマーシャルはなしです。では次の試合に行きましょう。はい、というわけで本日の4試合目ですね、早くも4試合目でいいですかね。B ブロックの方からタイガージェットシン対ジョニー・スミスの試合、タイガージェットシンが現在25点、ジョニー・スミスが32点。タイガージェットシンがね意外とね勝ってるんですよね。まあちょっと決勝トーナメント進出への道は、ちょっと険しいですけども、これだけ勝ってるということは、上位を食ってしまう可能性があるという怖さを踏まえているということで、どうなりますか。いきましょう、試合開始です。ファイ。さあというわけでちょっとシシャネコさんちょっと名前出させてもらったんで、あの言うだけ言っておきましょうね。あのまあ例え話としてファイプロの中で、ヘッドロックで例えばヘッドロックでギブアップを奪って試合を決めたとしましょうと。でもそのヘッドロックを例えば必殺技にしている、それを、ヘッドロックで勝つことを目的としているレスラー相手であればいいけども、そうなっちゃったっていうようなことをその表現ファイプロレスラーでやりたくないと。でも実際にはそういうことが起きていると、ただ本音はそうなんだよみたいなことを書いてあるんですね。もうすんごいわかるなと思ってね、あのファイプロあるあると言ったら変ですけども、あのそのゼロにしてしまって同じ技ばっかり、例えば、まあ、ヘッドロックはちょっと極端かもしれないですけども、ジャーマンスープレックスホールドとかでもいいですかね。ジャーマンスープレックスホールドで3カウントを奪うことを目的としたロジックを組んでて、それでジャムスプレックスホールドで決まればいいんですけども、じゃあそれで決めるためにその技ジャムスプレックスホールドを出しまくるってなるとまたこれもダメというようなねことがあると思う。これはあの僕が思ってることで、シシャネコさんはまた違うと言われるかもしれませんけど、僕は多分そんなこと思ってるんですよね。だからそのバランスというか難しいなと、かといって例えばそのヘッドロックをじゃあもう出さないと、なってしまうのもおかしいし、ヘッドロックでギブアップとするその以外の技を出さないっていうのができないっていうことですね。っていうのも難しいなと、まあ、それをできるだけっていうことはね考えながらやってるんですけども、ね、ツイッターでできることはもう僕はいいねぐらいしかしないんですけども、それはすごいわかるなというようなことがあって、まあ何でしょうね、こうやってファイプロに対してこうファイプロ愛にあふれるつぶやきがあるということが良かったなというような話でした。はい、もう試合の方に集中していきましょうね。なんかいい、一応触れとかないといけないですね。そう言っててマクドナルド選手のあのコマーシャルについては一応3回でちょっとお休みとさせていただきます。もしかしたらなんか好評であったりとか、あのこれね今喋ってる時点では、マクドナルドの マクドナルドさんのコマーシャル1回目がまだ YouTube に上がってない状態なんですよ、だから皆さんの反応がどうなってるか全然わからない。僕はあれをやるときにわこれはめっちゃ面白いなと思ってやってるんですけどね、もしかしたら視聴者の方からソース感を食らってしまうかもしれませんし、まあ、細かいこと言うと、マクドナルドさんが、架空ファイプロ団体じゃなくて架空プロレス団体って言ってるのとかね、僕はそこはもう見なかったことにしてスルーしてそのまま訂正をせずに出してるんですけども、まあ、そのところ何言われるやろうなとかと思ってちょっとまあドキドキなんですけど、で、まあ、あのチャンネル登録者数が1000名
を目標にまあされているということで、この収録している時点で940、560ぐらい行ってたと思うんですよね。だからまああともうちょっとやから、うまいこと言ってその3日間うちでやったことが、影響してもしなくても1000名行けばもうそれでおめでとうございますで、あとは、ね、前回か前前回ぐらいに言ったまた別のレスラーの方、に、登場していただけないかなみたいな、あとマクドナルドさんに、紹介してもらえないかなみたいなことをね、ちょっと狙ってるんですけどもね。またこんな話してると急に試合が終わりそうなんで、実況試合の方を集中していきましょう。さあ試合時間8分経過、タイガージェットシンガー強強いろいろ持ち出してますが、それよりもジョニー・スミスのこの狂気ともいえる関節技、腕関節への一点集中攻撃の方が勝ってるようで、タイガー・ジェットシンの腕がもう伸びてます。もうですね。さあこれはタイガー・ジェットシンにしたら、かつてアントニーの木と戦った時のあの腕を折られた、あれ、あーゴロゴロしますこれはゴロゴロしますよ。でまあ、これはファイプロ的に僕もすごい詳しいわけじゃないんですけど、一応仕組みを考えると、体力と腕の耐久度はこれは全く別物なんで、体力が、残っていて耐久度だけがゼロになるということはあることなんですよね。だから耐久度が残ってる、あ、じゃない、体力が残ってて耐久度が減ってたら体力に準じてどういう技を出すかっていうふうに考えるので、多分序盤であれば技を攻める。ああでもこれ今パワーボーム、ジャンピングパワーボーム狙ったということは、体力も減ってきてるということなんでしょうね。でここがね、僕いつもわからないんですよ。これ本当に誰か知ってる方おられたら教えてほしいんですけども、あの腕の耐久度がゼロになった、それでもゼロになった以降も腕を攻め続けたら、その腕の耐久度を減らしていたダメージっていうのはどこに行くんだろうと。だから腕の耐久度がゼロになって、それでも腕を攻め続けてたら気力が減っていくとか、ね、体力が減っていくとかだったら納得なんですよ。でも腕がゴロゴロになって耐久度がゼロになった状態で腕を攻めて、空振り、空回り、それが無駄になるっていうんであれば、ロジックの組み方をまた考えないといけない。だから試合終盤にはあんまり腕を狙わないするとかね。でこれはもうすでに何度も話していることですけども、腕が完全に伸びたという目安となるこの腕ゴロゴロですよね、まあ、腕に限らずその部位の耐久度がゼロになったら多分ゴロゴロするんだろうなと僕は思ってるんですけど、でそうなったらそこをさらに攻めてギブアップを取れないことが結構あるんですよね。だから今タイガージェットシーンの腕を取ってすぐギブアップするかって言ったらしないんですよ。これがなんでかよう分からないんですよね。だから多分気力が残ってるからなんでしょう。耐久度がゼロになってるね。だからそうなったら腕を狙うよりももう気力を減らすロジックの方がいいわけだってね。これがよう分からないんで、じゃあ腕を攻めるファイトスタイルっていうのは果たして本当に得策というか改めないといけない。もちろん試合運びの中で腕を狙う、足を狙う、関節技を取っていくというファイトスタイルがダメなわけじゃないですけども、ラリアットできました。これはもう完全に気力がなくなってたんでしょうね。いやラリアットで見事ですよ。これがな、ハルク・ホーガンができるやな、ツボンバーがこうなれば。いや今のもだから腕を伸ばしたからラリアットが決まったのかな、謎ですね。まあ深い、それだけ深いということでまだ長く楽しめるんでしょうけども、試合時間14分26秒、叩きつけラリアットからの体固めでジョニー・スミスがタイガージェットシンから3カウントを奪った試合でした。いやテクニシャン対ヒールは、やっぱりヒールが勝てないというようなね、猪木とタイガージェットシンやっぱり猪木が勝って、まあ、あの時はね、あのストーリーというかブックというかギミックというかでだったみたいですけどね。はい、じゃあとりあえず次の試合に行きましょう。さあというわけで本日の5試合目になりますね。ラーメンマン対ザ・ロックの試合、ラーメンマンが現在35点、ザ・ロックが25点ということで、ラーメンマンも
ちょっと失速したりしてるところ、さあこれをどう裁くか、ロックもここでちょっと勝って少しでも点数を伸ばせるか、ではやっていきましょう。試合開始です。ファイ。さあというわけで C ブロックは混沌としてるんですよね。最初に見ましたけども、現在トップがザ・デストロイヤー47点、それを追うのがボルクハン45点、その後40点で 1,2,3,4,5 人並んでる状況、その下にラーメンマンがいるということになりますので、ラーメンマンとしてはこれを勝って追いつけば、上位3番目までに入れる可能性があると。ロックも、ロックはでもどうなんやろうな、残り何試合残ってるのかな、これがね13試合目になりますので、ロック様この試合を含め5試合、つまりこれ勝って残り全勝して25点、50点まで点数が伸ばせると、ロック様はもう負けれない、勝って、残りも全部勝てればというところですね。ロックさん、これロックさんやつ、またおかしなった。ロック様はこれ勝ってあと負けたらもうただの嵐言うたらかんのかなになるということなんでしょうね、まあ、それは避けたいというところですが、ラーメンマンもこんなところで終わることもないような気がするんですよね。まあ正直私としては、この C ブロックラーメンマンが勝って、さらに40点が並んで、トントンとする方が楽しいというのかな、楽しいというかこう盛り上がるんじゃなかろうかという目線と、ロックもちょっと点数が低い方が頑張った方が試合は盛り上がるよなとかみたいなことを思ったりとか、するので複雑なところではありますかね。コーナー、あーいいですね。さあコーナー、あーこの辺のね、ラーメンマンはそんな風にロジックを組んだ覚えはないんですけども、今回のシリーズ見てるとこう連続技を叩き込むというようなのがこうたまに出てて、それに対してコメントをねいただきまして、親の敵のようにラーメンマンのラッシュっていう攻撃というようなコメントを以前いただいたような気がするんですけど、確かにそこまでやらんでいいやろうっていうぐらい、まあこれこそ残虐超人としての本来の姿というようなところなんですけど、まあでもハイプロはそういうのは楽しいですよね。まあいつも言うことですけども、だいたい3つまでは技がつながるようにはなってるはずなんですよね。でストンピングとかの軽い技っていうか、その出が早いというかつながりやすい技は4つまでこの間なんかつながって、わーすごいって思ったのがあったんですけどね。ここでも休ませませんね。毛先チョップの連打から、わーいいですね、これはかっこいい、このサムネ候補いいですね。ああいう連続技が続くのはいいですね。まあそれでもラーメンマン一応 L サイズ、一応いただくんですかね、 L サイズにしてましたっけ、なのでこの巨体であれだけ動くっていうのはよくできてますよね。まあファイプロの場合はどうしてもそのサイズの種類に意外と限界があるんですよね。個人的にはやっぱり S 以下という、フィミエルの F ではなく SSM、 一番大きいのが GLMS で、 F っていうのはこれフィミエルの F で一応女性用のサイズなんですけど、身長は変わらないんですよね。できたらその S 以下っていうのができたらいいなと思うんですけども、実際にはねもうそれは多分無理なんですよね。G サイズと S サイズが、組むことがもう無理になる、高低差が大きすぎてっていうのがあるんで、まあ、だからこれはしょうがない妄想で、これは変な話、そのプロレス、今のプロレス界を揶揄することがあるんですかね。
レスラーの小型化、リアルな世界でね、身長は、まあ、女子レスラーがいるようないるから余計そうなのかもしれないですけどね、150センチ台のレスラーとかはいるわけですからね、実際にそれを再現、ハイプロで再現しようとすると難しい。でもあのハイプロの、 あのビジュアル的なところまですごく考えている方はそれもどうやったら、ちっちゃく見せれるかっていうのは考えておられるみたいですね。ビジュアルとしてレスラーメイクで、まあ、人間の目は意外と錯覚しやすいので、例えばあのタイツとかでも黒っぽい色にしてるとやっぱり締まって見えるのでね、そういうのはなんとなく僕も分かるんですけど、逆に明るい白とかにすると、そこが大きく見えるんですよね。目の錯覚、同じサイズなんですけどね。おお、これは3つつながった、うわこれはきつい。でロックはこれねすぐ起こされるっていうのが逆につらいんですよ、休みなしで。さあこれはラーメンマン大ダメージを稼いだところで、バーン、これは決まったでしょう。よー、ロック様耐えた、これは維持。ラーメンマンとしてはこれは計算外、完全に今の大ムーンサルトフットスタンプ3連打からの殺人キャメルクラッチは決まったはず。ビクトリー回復折りですね、そこに僕はいつもこだわってますけども、いやーこれを返されるとラーメンマン思っていなかった。いやちょっと時間が早かったからかな、まだ12分。いやもうでも決まってもおかしくない。あーでもロックはこれを出してくる、ロックボトムですね。さあ会場を見回してピープルズエルボーに行くが決まっ、おー決まった決まった、ちゃんとモーションに入った。じゃあカバーに行けないんですよねこれね。さあ再びケサギリチョップ連打から、これは決まったがさすがに、いやーまだ耐える。どうしたロック様、これは意地を見せてるのか。ラーメンマンが手を抜くと思えない、逆転するのこれを。ラーメンマンもこれは意地で返す、返さないといけないでしょう。さあこうなるとわからないですよ、完全に私はもうラーメンマンが有利と思ってましたが、どうだ、うおーカウント2.9。さあロックがこれは押せ押せなのか、どちらがペースを握っているのか。ダメージは確実にロックの方が辛い状、あーこれはもう、いやラーメンマン違う手に行こう、あーしかしスタミナ切れか、うつ伏せにしてしっかりと、あーこれはもう、いやいやいや、それ返していく。さすがに同じ技は何度も食らわないということなのか。これもねファイプロある、なんか僕はあるような気がするんですよね、同じ技は。あどうだこれ、おおニアロック、同じ技はやっぱり返しやすくなるような気がするんですよね。さあラシアンスイープからのロックはピープルズエルボーに行けない。しかしどうする、そのまま諦めないでラリアットに行く。さあこの辺のプロレスには、あスコーピオンデスロックで、これはうわーラーメンマンも耐える、お互い意地の張り合い、ギブアップだけはしない。さあどうなる、ロックボトムが決まる、この後が続くか、このモーションは時間がかかってしまう。モーションに入ってる間体力回復してるか、ピープルエズボー、エルボー遠いけども当たる、しかし立つ、ダメージ与えているのか。さあラーメンマン待ち構えて、おーあーこれはどうだ、まだ腰を狙う、しかし、しかし耐える、これもサムネ候補、いやーどうだ、3度目の正直、何度目かわからないけども、いやーロックなんで耐えんやろ、今までこれで何度も破ってきたのに。ブロッケンマンの体を折っちゃうやつですよね、バキッと折るんじゃなくて、あのさあラメマン、これは必殺のパターンに入った、どうだこれは、決まった中国4000年の伝統が行きました、あの踊りが必要だったわけですよ、あのふわふわのあれが、あの踊りで決まったんですよこれは。いやーかっちょいい試合時間18分12秒、ビクトリー回復折りでラーメンマンがザ・ロックから、ギブアップを奪った試合でした。いやーまあロックもよく頑張りましたね、このラーメンマンの最後の必殺フルコースを、引き出したということなんでしょう。
いやあんなモーションほんまに、いやでもいいですね、なんかこう僕は楽しかったです。はい、試合評価 100% では、次の試合、最後の試合ですね、いきましょう。はい、というわけで本日の6試合目、最後の試合となりますね。デイブロックの方から、ハルク・ホーガン対ジョニー・エースの試合。ハルク・ホーガンが32点、ジョニー・エースが27点、お互い苦しみながら、なんとかそれでも勝ち星を挙げたり、人に挙げたり、なんとか奪い取ったりとしながらでここまで来ました。その対決どうなりますやら、試合開始です。ファイ。さあ、というわけで、試合の方にね、あのハルク・ホーガンのタイツには一番の文字が、輝いておりますが、ちょっとね、あのスマホだったりしたら、見づらいというか分かりづらいと思うんですけど、この、ハルク・ホーガンのタイツには一番と書かれています。まあ、あの紐解いていくと、私は新日本プロレスにいた時のハルク・ホーガンが好きということで、まあ、あの一般的にはやっぱりハリウッド・ハルク・ホーガン、黄色いタイツの WWF、WWE で活躍した、まあ、WCW とかもそうですかね、活躍したハルク・ホーガンをイメージされる方多いと思いますけども、私は、私の個人的な思いによりやっておりますのでね、この一番が、大変嬉しく思うわけですね。まあ、できることなら、ナンバーワンという掛け声じゃなく一番という掛け声が出ればいいかと思います。まあ、そのことしか言うんですね。で、あ、そうそう、これ収録しているのが、5月のまだ13日、YouTube に上がるのが5月の16日だと思いますけども、定番となりつつあります、日曜ビッグファイト、日曜生ビッグファイトですね、今回も行いたいと思います。でですね、まだそっか、今回はもう夜9時でやるか。ただちょっとね、いろいろあって、別にいろいろなんかあったわけじゃないですよ。この9時が果たしていいのかというちょっとね、議論を何回か前にこの動画の中でやったんですよね。多分、日曜ビッグファイトやった後の収録で、夜9時が僕はいいと思ってやってるけども、それが果たしていいのだろうかと。じゃあまあアンケート取ってみたらどうですかっていうような声もあったりしてね、もう今更ちょっと変更できないから、これで今言ってる時点でダメなんでしょうけども、ちょっとね考えなあかん。だから次回はとりあえず9時でやります、ね。その後、ちょっとアンケートを取ってみようかなと、いっかね、と思いますので、日曜ビッグファイトやりますので、で今回は、宣伝告知ですね。告知として、日曜ビッグファイト、今回は、以前からちょっと言っていたワールドマニアックダービーというでやってみたいと思います。まあ単純に皆さんもう多分すでにエントリーしていただく動画を上げていると思うんですよね。それ専用の動画をね上げていると思うんですけども、今日終わったら収録しようと思ってるんですけど、それにエントリーをしていただいて、で、そのレースを、まあ、皆さんにだから投票しておいてもらって、誰が優勝するか、1、2、3を当ててもらうと。でそれを実際のレースを行う、まあ、レースっつっても、リーグ戦をね、5名さんか6名さんかぐらいを今ちょっと考えてるので、まだちょっと決めきれてないんですけどもね。で、まあやると。だから今回の日曜ビッグファイトは前回、レスラーをエディットするっていうので散々2時間ぐらい使いましたけども、今回は、約2時間ほど、そのただ単にもうリーグ戦をみんなでワイワイ言いながら眺めていくと。で誰がその投票したレスラーが優勝するか、誰が優勝するかというようなことになりますね。うまく進行できるかどうかはちょっと分かりませんけども、まあそんなことを考えてますので、ね、よかったらまたご参加いただけたら。今のところ予定は、日曜日夜9時からとなっておりますので、よろしくお願いします。まあ遅くとも12時までには終わるというつもりですのでね。はい、ということで宣伝でした。試合の方に集中していきましょう。さあ、ハルク・ホーガン32点、デイブロック上が遠いので、勝っても届かないけども勝たないとダメというようなところですね。ジョニー・エースが今回苦しんでますよね。
ただまあね、これはあの以前もちょっと言いましたけども、まあ毎回言ってるかな最近、同じ組み合わせ対戦カードを何度もやれば、必ず違う結果が出ると。まあ必ずといっても100回ぐらいしないと本当にどっちが強いかはわからないというところですね。だからこの2人の対決も、100回やれば結局ホーガンが強いのか、ジョニー・エースが強いのかというのは分かる。多分10回ぐらいじゃ分からない。でももうそれをやってる場合じゃない、やってる時間がないんでね。まあ、そういうのもなんか面白いっちゃ面白いですよね。そのデータを取ってる側は意外と面白いんですよね。なんか実験して、科学実験みたいにしてるみたいに。ただあんまりそれを別に見せるもんじゃないのかなって僕は思ってたんですけども、前ね、鈴木すずさんでしたっけね、コメントいただいて、そのテストマッチも見たいですっていうことをおっしゃっていただいて、ああそうかと。それも僕が楽しんでるっていうことは皆さんも楽しめる可能性があるということなんだなというのをなんか気づかせていただいて、まあでもそれでいいのかなとちょっとなんか思ったりはしますけどね、未だにね、うだうだ言っております。あ、これはどうだ、アクスモンバーが決まった。しかしカバーに行くが、あ、レフェリー遠いぜ。どうだ、カウントに電球、もうこれは分かってる。うわー、ジョニーエースもこれは、あー、カバーに行けない。ジョニーエースも苦しんでる。あ、これはカウンター。おー、今一瞬ハルク・ホーガンのスタミナが切れて、肩じゃないわ、膝に手を、あー、出るところです。これでそこをうまく狙っていく、コブラクラッチ。これは苦しい。ホーガンスタミナが奪われていく、何もできない。あー、コブラ、じゃあ、コブラクラッチスープレックス、いや違う、何やったっけこれ。そうでしょ、あんまり見せないんで。うわー、どうだ、ホーガン返せるか、どうだ。あー、カウント 2.9。 しかしピンチは続く。技を出して走って届くのか、届いたー、クスママ、どうだ、3つ入るか。あー、ダメ。さあ、ジョニーエースとしてはこのまま攻め続ければ、お、これはなだれ式が決まるか。いや、ホーガンが返す、なだれ式のオクラホマスタンピート。しかし、おー、これにギロチンドロップ重ねる、カバーに行けない、苦しい。あー、行き詰まる攻防、試合時間はまだ14分。どうだ、うおー、ホーガンも返す。さあ、アックスボンバーが決まるのか、そしてアックスボンバーで流血するシーンが見れるのか。カバーに行く、レフェリー、あれが、うおー、おっ、一番、ついに決まった。あー、しかしエースが負けたからちょっと複雑。いやー、ちょっとこれはこれでよ、うわよかったのだろうか。まあでもね、この結果を受け入れましょう。試合時間14分37秒、アックスボンバーからの背面式片指固めでハルク・ホーガンがジョニー・エースから3カウントを奪った試合でした。いやー、アックスボンバーでちゃんと正式に3カウントを奪うことができるということが証明できたのがまず良かったんですけども、そうなるとちょっとジョニー・エースが今まで強かったっていうのは何だったんっていうような、矛と盾と言いましょうかね、なんかね、複雑な、特に昔から見てる方はジョニーエースの、あの最強ジョニーエースを知ってる人は複雑ですよね。まあでもこれを現実受け止めましょう。はい、というわけで本日もなんだかんだ言いながら6試合、終わることができましたので、いつものようにいい星取り表の方に行きましょう。はい、というわけで本日行われた試合を振り返りながら星取り表の方を見ていきましょうね。最近ね、この収録の時にね、この星取り表の説明するのが一番ね、あの収録のやり直しが多いんですよね。ちゃんと言おうとしてるから余計なんでしょうね。まあのんびりやればいいんでしょうけど。青で塗ってるところが本日行われたカード、赤で塗ってるところが次回の対戦予定カード、ピンクマゼンダで塗ってるところが、現在3番目までに入っているというところですね。決勝トーナメント進出への、まあ、一つの目安ということになります。 A ブロックの方はロブ・ワンダムがミル・マスカラスに勝って、ロブ・ワンダムがこれで35点7勝目を挙げました。40点には手が届いてないですけども、ちょっと
近づきつつあるというところですね。ローランドボックがヒヤヒヤモンというところで次どうなるか楽しみですね。では B ブロックの方見ていきましょう。 B ブロックの方はジョニー・スミスがタイガー・ジェット・シンに勝って、ジョニー・スミスがここで37点、ちょっと上との開きはありますが、まだ可能性は残したというところでしょうかね。では C ブロックの方を見ていただきましょう。 C ブロックがえらいことになってきましたね。本日2試合行われました。まずスコット・ノートンが、ジム・スティールに勝って、これで40点、ジム・スティールも40点ですから、1人40点が増えたのと、ラーメンマンがザ・ロックに勝ったので、ラーメンマンも40点になって、3番手に入ったということで、大混戦と言ってもいいでしょうね。で、ホースト・ホフマンも一応35点なんで、まだ可能性があるんですよね、絡む可能性が。というわけで、ザ・デストロイヤー47点で、ボルクハン45点も、どうなるか、このまま安泰でいけるのかどうかということですね。奪ったリードはそんなに大きくないぞというような感じでしょうか。では最後、デイブロックも2試合行われました。デイブロックの方もテリー・ゴディがグラジエーターに勝って、これでテリー・ゴディ42点。で、ハルク・ホーガンが、ジョニー・エスに勝って37点と。いうことですね。ホーガン30になってますね。で、ここは大きく変わったのが、テリー・ゴディが42点で2コールドスコーピオを抜いて単独の3位に入ったと。まあまあ同点2位がいるので3番手というのは本当は正確じゃないんですけどね。ただこれで、次回ですね、次回2コールドスコーピオがケイリー・オブライトと戦って勝てば、またひっくり返るというようなことになります。こちらもちょっとやや混沌気味というところですね。スティングはこのまま、ぶっちぎりでいくのか、さあどうなるかというところです。というわけで本日も6試合、なんとか無事に最後まで、行きましたね。というわけで最後までご視聴ありがとうございます。よかったらまだねチャンネル登録されてない方はぜひぜひよろしくお願いします。というわけで今回はこの辺でお別れとさせていただきます。ではまた。